QL リーグ第3戦のですね、ポイントリーダー、ポイントリーダージャージ授与式を行いたいと思います。先日行われました5月8日千葉県で行われました春の下総クリテリウムに続いて、QL リーグ第3戦こちら第1回渡良瀬クリテリウムにて、女子スポーツのレース今回、高校生、女子以上対象といたしましたクイーンリーグこと9リーグの、ポイントリーダーがたった今、こちら集計ができましたのでこちらの選手をご紹介したいと思います。ということでこちらね、はい、ご協賛の方を、ご紹介したいと思います。こちら9リーグにつきましてはビオレーサー株式会社クランノート、武田レッグウェア株式会社アイリッシュ株式会社株式会社ハヤトそして株式会社アミックグループ以上の協賛でこちらクイーンリーグの方、ポイントリーダーの、授与式を行いたいと思います。さあそれではこちら、改めて、表彰台の方にご注目いただきたいと思います。先ほど女子スポーツで優勝を果たしましたグローブリッツェン岡本愛菜選手こちらポイントリーダー賞獲得となります。どうぞご登壇ください。おめでとうございます。でどうぞこちら台の方にご登壇ください。おめでとうございます。さあそれではまずですねこちら、ジャージの方の授与をさせていただきたいと思います。あぜひともプレゼンター、あやっぱりね宇都宮ブリッツェンの西村選手からぜひともプラウブリッツェンのねこちら岡本選手にジャージをぜひとも手渡していただきたいと思います。クイーンリーグポイントリーダーの証でもありますアメシストジャージビオレーサー製でありますこちらアメシストジャージが授与されます。こちらあれですよね、あのプロリーグの方でもリーダージャージございますよね。そうですね、はい。今回女子の方でもこういった形でアメシストジャージというのをね授与させていただいてますけどいかがですかこの姿。そうですね、あの女子のリーグってあのちゃんと確立されたのもなかなかなかったりとか少なかったりもするので、はい、こういったのは本当に女子の自転車界の発展にとっていい流れなのかなというふうに思います。そうですね、ありがとうございます。それではせっかくなので西村選手こちらにちょっと一緒に横に立っていただいてまず1回こちらアミシストジャージを獲得した岡本選手まず記念撮影いきたいと思います。リーダーが始まりましたけどさあこの後の、ねリーグどのような形で戦っていきたいと思いますか。そうですね、もうまだ9リーグの人もいるのでやっぱその人にずっと勝ち続けてこのジャージを守っていきたいと思います。力強いコメントありがとうございました。この後ですね実はリーグの第5戦もですね、こちら第2回渡良瀬、クリテリウム、QN リーグの対象レースとなるのでまた頑張っていただきたいと思います。おめでとうございます。ありがとうございます。どうもありがとうございました。それではお足元に気をつけてご登壇ください。そしてプレゼンターの西村選手そして中島選手どうもありがとうございました。以上をもちまして、こちら9リーグの、ポイントリーダー、授与式の方終了させていただきます。ゆうさんどうもありがとうございました。